はい、どうもこんにちは。お久しぶりです。コスメティック高須です。今回なんですけれども、今池田公園パーキングっていうところに車止めて池田公園で撮ってるんですけど、まあ、今日の動画何かっていうと、名古屋の栄っていう中心の繁華街のところに新しくゴールドジムができたのね。もともと栄にゴールドジムがあったんだけど、そのビルが取り壊しになることになっちゃって、でその後また新たにねゴールドジムができたんですよ。なので僕がね栄のゴールドジム行くまでのねお散歩コースをね、ただ動画撮ったっていうだけなんですけれど、ジムで筋トレするときってそのウォーミングアップが必要なんだけれど、ウォーミングアップを兼ねてねちょっと距離あるんだけれどお散歩してるっていう、ただそれだけなんですけど、で池田公園の周りはですね、これホストクラブとか、あとね、あれ外国人のお店とかが多くて、ちょっとね柄が悪いんですよ。でなんで僕池田公園パーキングに止めるかっていうと、安いんですよね。1時間100円なんですよ。で栄周辺のコインパーキングとかいろいろ値段調べてもやっぱりねここが一番安いんですよね。1時間100円。でなんで安いかっていうと、多分柄が悪いからだと思うんですよね、多分ね。でそのパーキングの前にある池田公園って、噂によるとね、昔からそういう噂あるんだけど、なんかヤクの売買がされてるとか、とにかく柄が悪くて、ちょっと前にそのドン横キッズ、いろいろニュースになったじゃないですか、いろいろ問題を起こして。でそのドン横広場っていうところが新しくビルが建つから閉鎖になっちゃって、でドン横キッズの居場所がなくなって、今度は池田公園に集まるようになって、池公キッズって呼ばれてたりとか、あとはねオアシス21っていうところがあって、その下にたむろするからオアシタキッズとかそういう風に言われるようになったって感じなんですけど、ただ池田公園もね隣に交番があるんですよね。だから何かあったら警察が出てきてくれるし、ちょっと柄の悪い人たちがいたりとか、あと夜になるとその客引きの人とかいっぱいいてね、ちょっと柄悪くなるんですけど、僕の中では全然 OK で、で昼間はね全然 OK なんですよ。そんなに柄悪くないので、で朝と夜がねちょっと柄悪いんですよ。朝行くと何ですか、そのホストのお客の若い女の子とホストが泥酔してね、そのゴロゴロ寝そべってたりとかね、解放してたりとかそういうのがあって、でで池田公園周辺のね裏通りから出てきて、この表に出てくると、道が開けてですね、これ、繁華街の方に向かっていくわけなんですけど、今ここ映ってるのがオアシス21ですよね。後でまた紹介するんですけど、でテレビ塔があるのね。でこのテレビ塔があるところ、ここは久屋大通公園っていうんだけれど、これね中央分離帯なんだよね。ここのテレビ塔がある久屋大通公園っていうのはその 100m 道路って言われてて、その道の幅が 100m なのね。だけどその中央分離帯が公園になってるから、100m もあるっていう、幅 100m もあるんだよね。でそこからね向かっていくと、ドン・キホーテがあるわけですね。でドン・キホーテの向かいに観覧車があるでしょ。ここがサンシャイン栄っていうビル、別角度で見ると、ドン・キホーテの向かいにサンシャイン栄があるっていうことですよね。で、サンシャイン栄、この観覧車はね確か500円ぐらいだったかな、ちょっと正確な料金ごめんなさい忘れちゃって、500円ぐらいで乗れますけど、あんま乗ってる人いないですねでもねたまに乗るとなんか楽しいですよ。でサンシャイン栄の1階はパチンコ屋になってて、でいろんなパチンコの何ですか宣伝みたいなのがあって、でその向かいにドン・キホーテね。なのでドン・キホーテの真ん前とかにドン横キッズがちょこちょこたむろってたりとかするんだけど、あんまりサンシャイン栄の方まではねドン横キッズあんまり見ないですけど、たまにいますけどね。でサンシャインの地下はこう広場になってて、ここでイベントやってたりとか、なんか食べ物売ってたりとかすることもよくありますね。でサンシャイン栄の、エスカレーターを上がっ
ていくと、2階にあるのが、まあ、ご存知、SKE48 劇場です。でこれ自動ドア入ると SKE48 劇場があるんだけれど、この日は劇場公演やってなかったんで暗かったんだけど、ですぐ隣にねマックがあります。なので、ここのマックに入るためにはSKE48 劇場の真ん前を通らないといけないわけですよね。なのでね、まあ、ここがドン・キホーテの真ん前で、まあ、この辺によくドン横キーズが、まあ、数人たむろってることがあるかってぐらいですよね。最近は、まあ、あんまり夜来ないからわかんないんだけどね、なのでサンシャインの方はその劇場公演があるとさ、そのファンの人たちがさたむろってるから、まあ、それもあってあんまりドン横キッズの人たちはその遠慮してこないっていうのもあるかもわからないんですけどね。はい、まあ、こういう感じで今ここドン横ですよね。まさにドン・キホーテの横で撮ってるんですけど、まあドン横のこの向かいにドン横広場っていうのがあるんだけど、もうご覧の通り閉鎖されてます。新しくビルが建つのでもう塀で覆われてて、もう中に入ることできません。中見ることもできません。撮影もできません。ということでここがドン横広場なんだけど、このドン横広場さ、昔はその高須クリニックの看板もあったんだよね。でこれ今がここ高須クリニック栄の真下ね。だからドン・キホーテからちょっと歩くと高須クリニックが入っているビルがありやすと。そうそう、でドン横広場って高須クリニックの看板があったんで、これ奥に入るとね錦の繁華街があるわけなんだけど、今日はねちょっと割愛します。で、高須クリニックの前にアパホテルがあって、でそのアパホテルの中に、ゴールドジム、名古屋錦店があるということでございます。でさっきの話なんだけど、そうそう、看板があったから、その看板の前でよくねドン横キッズが踊って TikTok 撮ってたのがありますね。ただ今でも見ると高須クリニックの看板の前でドン横キッズがね TikTok で踊ってるっていうのがたまに見ますね。でアパホテルなんですけれど、でエスカレーターを上がっていきますと。なのででこれアパホテルのフロントの前を通って、エレベーターに乗って、ゴールドジムに行くわけです。なので、はい、ということで、ではまたで終わる予定だったんですけど、続きがあります。で南の方にねちょっと大津通りを歩いていくと、パルコがありますよね。まあ、この辺が一番若いおしゃれな子たちが多いかなっていう感じの場所ですね、この辺がね。でオアシス21に行きますね。オアシス21、まあ、せっかくなんでねトレーニング後のお散歩も兼ねてねちょっと撮影してるんだけど、まあ、ここ広くてね、まあ若者が集まる場所としては最適かなって、まあなんていうかな、まあ昼間行くとね普通にその高校生の子たちが、まあ、健康的なね高校生の子たちがここでね日向ぼっこしてたりおしゃべりしてたりとかタピオカ飲んでたりとかあるんですけど、オアシスの地下はこう広場になってて、ここでもよくねイベントとかやってたり、冬になるとスケートリンクがあったりとかね、あとゴンチャとかありますよね、タピオカ屋のね。あとマックとかスタバとかも他のいろんなご飯屋さんとかもねいろいろあって、ということでここがオアシス21の広場でございます。ということでではまた。